その胸がその瞳が眩しくて少しめまいがする。夜もある。それは不意に落ちてきて、あまりにも暖かくて飲み込んだ七色の星。弾ける火花みたいにギュッと僕を困らせた。それでまた歩いて行けること細あったんだ。神様どうかどうか声を聞かせて、ほんのちょっとでいいから、もう二度と離れないように、あなたと二人、あの星座のように。上手じゃない心具合、気にしないでって嘆いたこと、泣いていたこと。ほつれた袖の糸を引っ張って、ウッド清掃を作ってみたんだ。お互いの指を押し通して、それは一口で絡めて僕ら笑い合えたんだ。そこにあなたがいてくれたなら、それでいいんだ。今ならどんなどんなコーナーでさえも愛してみせられるのに、あまりに弱くも済んだ。泣きそうなくらいに